さあ続いてはつぶやきビッグデータです。ツイッターでつぶやかれた日本語のうち今日急激に増えた言葉を分析しています。注目するのはこちら、なでしこジャパンの中心選手として20年以上にわたって日本の女子サッカー界を牽引してきた澤穂希選手が引退を発表。ネット上でも衝撃が広がりました。いいボール来た、ニアサイド入った、入りました、決めたのは澤。4年前の女子ワールドカップドイツ大会でキャプテンとして活躍し日本初優勝の原動力となった澤選手、37歳での引退発表にツイッターでは、すごいショックだけどついに来るべき日が来たかって感じ。彼女の歴史が日本女子サッカーの歴史、澤選手なくして今の流星はなかった。FIFA 国際サッカー連盟が運営するツイッターでも、ワンバック最後の試合の日、女王澤が引退を発表した。史上最多得点を記録し澤選手と親交が深いことで知られているアメリカ代表のアビー・ワンバック選手、16日そのワンバック選手の引退試合が行われます。ワンバック最後の試合、この日に合わせての発表だったのかな。日米女子サッカーの象徴が共に引退、時代は変わる。澤選手の新たな活躍を期待する声も。今度は澤監督としてなでしこを率いて世界で戦う勇姿を見せてほしい。まあ、やっぱ残念ですけど、まあ、一つの時代が終わるってことでしょうね。そうですね。そしてワンバック選手も引退するということでね、その引退試合の日に合わせて発表したんじゃないかっていう。やっぱりでも女子サッカーがね、今後本当にあの文化として根付いていく、ブームではなくて文化として根付いていく上でですね、あの澤選手のこういうあの引退というのは次に進む意味ではすごくなんか潮目の変わる変化なのかなと思いましたね。確かにあのツイートでもこうしっかりこうその姿が受け継がれていると思いますという意見も来てます。つぶやきビッグデータでした。続いて気象情報、斉田さんです。